こんにちは、成田工務店です。札幌市内、札幌市近郊で風除室の新設、交換、修理は成田工務店までご相談ください。他社さんで断られた場合でも、うちなら施工可能な場合もありますので、お気軽にご相談ください。概要欄に連絡先載っています。よろしくお願いします。成田 TV